現地で帽子を買う。帽子ね、これね。これもね、どこで買ってたかな。これマレーシアかな。マレーシアで買いました。はい。ですね、僕はね、現地行くと必ず帽子買います。こういうね、現地の民族帽子買います。実はね、僕は世界、帽子、収集会の会長をやっております。皆さんぜひ入ってください。というのも現在会員は僕だけです。はい。ということで現地に行くとね、本当現地の民族帽子とか現地でしかないような帽子っていうのがあるので、それを買います。で、買って普通に、歩いてるとですね、まあまあよく声かけられたりするんですよ、うん、いいねみたいな感じで、で、まあ、それで、まあ、現地の人とぐっと近くなるというか、うん、なんか仲良くなったような気になりますね。うん、そうなんですよ。で、まあまあ宗教的な帽子とかもあるんで、ちょっと気をつけないといけない帽子もあるんですけども、まあ大体 OK、 どこも OK、うん、ね。で、帽子をね、こういうふうに民族帽子買って帰ってくるとですね、結構お土産にも使えるんで、あげたりしてます。まあそんな高くないので帽子ね。で、こういうのね、本当買って帰ってきて嬉しくて、その辺近所歩いてるんですけども、本当、何人やねんっていうツッコミをね、よく入れられるんです。はい。でも現地でね、これかぶって普通に歩いてると日本人ってすぐ、分かるんですけど、これ何